はい、どうもこんにちは、こんばんは。海の家の海です。今回もね、白谷を遊んでいきたいと思います。はい。でね、ちょっと、一回開いた時に続けちゃって、声が、ちょっと喉を痛めています。たらーん。それと、ともさんの動画を見てる人はわかると思うんですけど、ともさんがね、また名場面集、第8回目かな第8回目を、上げて、すごいんですよ。もう、2009年だったっけな ?2009 年に始めて、2016年まで来て、名場面集が8個もあるというのは、すごく素晴らしいことだと思います。こんな、中1の、はい。音が出ないんで、どうやって音出すんですか？え、やだなぁ。これか。そうなの？負けても鍵もらえると言ったけど。そう、キャラクターを変えました。なんとなく、なんかこの子使ったことないので、なんていうの白猫やったことないので多分、あのー、白猫のキャラクターだと思うんですけど、また止まった。今回も1試合だけやっときます。前回も、ね、5分ぐらい、来た。土下座。5分、だけど、5分ぐらいの動画を撮ったんですけど、それも、知ってたんですけど、7時間、8時間ぐらいかかりまして、これ。えひょ。いいんじゃない？よかった。よし。かわいい。遅かったが。あれ早い？入ってる？ちょっとこれもらおう。お願いします。よし、オッケー。オッケー。いいんじゃない？待って。オッケー。よし。よしよし。いいんじゃないかな。まだらを相手まだらっていうの？ちょっと、そう、テニスといえばね、錦織圭がワウリンカに負けたという大変寂しい試合が、ダメよし、オッケー。試合がありましたけど、お母さんがね、錦織圭ファンで、マリー、無理だこれ。マリー戦もすごく、準々決勝でマリン勝ったのはすごいいいと思います。はい。集中。やばい。力がもうない。早いか。スタミナ。やばい。よし。相手も、これは、誰かが今やってるのかな？
スタミナ大丈夫なの？変えよう。よし。OK。あ。よし。なんか相手が、あれ？相手が自分なんだけど、どういうことだこれは。あれ？何が起きた今？どういう意味？他のプレイヤーを待っています？勝手に試合してくれてるんだけど。んで？これはなんでかな？何が、あれ？待って、私、ちょっと待って、これ何にもしていません。何が起きたんだろう。やばい、もう6分経ってる。よし。イェーイ、鍵もらった。あ。たーん。まあいいや。よし。今回はこの辺にしよっかな。はい、ではご視聴ありがとうございました。こんな途中だけど。まあいいや。ここら辺でいいや。はい、じゃあここで止まります。バイバーイ。